皆さんこんにちは。いつも本編動画やショート動画を見てくださって本当にありがとうございます。普段の動画ではいい眠りを迎えるための心理カウンセリングや心が少し軽くなるようなお話を聞いていただいております。今日は少しだけ番外編です。いつもの心理カウンセラーとしての私からほんの少しカメラの向きを変えて、一人のカヌーを愛する人間として少しお話をしてみようと思います。温かい飲み物でも片手にどうぞのんびりお付き合いください。さて、動画の中で私が乗っている船、これはカナディアンカヌーと呼ばれる種類の船です。カヌーというものは本来ただのレジャーの道具ではありませんでした。その歴史をたどっていくと、何千年もの昔の北米の先住民族の暮らしへとつながっていきます。広大な森、静かな湖、深く流れる川。彼らにとって川や湖は今でいう道路のような存在でした。そしてカヌーはその水の道を進むための大切な相棒でした。一本の大木をくり抜いたり、しなやかな白樺の皮を縫い合わせたりして彼らは船を作りました。それは単なる移動手段ではなく、それで狩りに行き、家族を運び、荷物を積み、時には命を預ける存在だったわけです。だから私はカヌーという船にはどこか祈りのようなものが宿っているような気がします。木への感謝、水への敬意、風を読む感覚、自然と戦うのではなく、自然の機嫌を伺いながらその中を通してもらう感覚。現代の日本で私がこうしてパドルを握っている時にも、ふと何千年も前の誰かが感じていたであろう水の冷たさや森の匂い、風の気配が遠い記憶のように指先へ伝わってくることがあります。それがカヌーという船の不思議な魅力なんですね。よく聞かれる質問があります。カヌーとカヤック、これは何が違うんですかと。大きく言えば、カヌーという言葉はパドルで漕ぐ小舟の総称として使われることもあります。その中にカヤックも含まれる。そう仕分けることもできます。ただ一般的に分かりやすく言うと、カヤックは体を入れる部分以外が覆われていて、ダブルパドル、つまり、両側にブレードがついたパドルで左右交互に漕いでいく船です。一方、私が乗っているこのカナディアンカヌーは上が大きく開いたオープンデッキの船です。これは荷物もたくさん積めますし、犬を乗せたりキャンプ道具を積んだり、まるで水の上に浮かぶ小さなキャンピングカー、旅の家のような使い方ができます。そして何より一番大きな違いはこのパドルです。私が使っているのは片側にだけ、ブレードがついているこのシングルパドルです。これがね、実に奥深いんですね。カヤックのダブルパドルはとても効率的です。左右交互に漕いでリズムよくスピードに乗って進んでいく、スポーツとしての爽快感があります。でもカナディアンカヌーのシングルパドルはもう少し静かです。
どちらかというと水との対話に近い。片側だけを漕ぐわけですから、ただ漕いでいるだけでは船はまっすぐ進みません。だんだん曲がってしまうんですね。そこで必要になるのが J ストロークという漕ぎ方です。 J ストローク。パドルを後ろへ引いた後、最後に少しだけ手首を返して水の中でパドルを舵のようにして使う。この小さな動きで船の動きをそっと整えていく。力任せではありません。水の抵抗を感じる。船の傾きを感じる。風の向きを感じる。一漕ぎごとに水と交渉しているような感覚になります。まあ効率だけを考えればもっと楽な方法はいくらでもあるかもしれません。でも私はこのシングルパドルの間が好きなんです。パドルを水に差し入れる。静かに引く。水が船を押してくれる。そしてまた少し待つ。その一呼吸の中にカナディアンカヌーならではの美しさがあると思っています。ここで少し私の愛艇の話もさせてください。私が乗っているこの赤い船は、アメリカのメリマック社のテネシーンというモデルです。14.5 フィートの長さがあります。カヌーの世界にはオールドタウン、ナバロ、グラマンとかね、魅力的な名艇がたくさんあります。それぞれに歴史があって表情があって、カヌー好きにとっては名前を聞くだけで少し胸が高鳴るような船たちです。その中で私がご縁をいただいたのがこのメリマックのテネシーンです。外側には現代的な素材を使いながら、内側のリブやガンネルには美しい木材が使われています。ただ丈夫なだけではなく、どこか楽器のような、家具のような、手仕事の温度を感じるような船ですね。実際に職人さんが一艇一艇丁寧に手作りしてくれているそうです。面白いのは、一人の職人さんが最初から最後の工程までを作るそうです。例えばシートにある編み込み、それからガンネル、中のチェリーウッドの貼り付け、もうこの工程すべてを一人の職人さんが責任を持って作るという、そういう作り方を今でもされているそうです。いつかこの工房も見学に行けたらいいなと思っております。今この状態のテネシーに出会えることはかなり珍しいことだと思います。だから私はこの船を手に入れたというより、預からせていただいているような気持ちで大切にしております。光が当たると木目が静かに浮かび上がって、湖に浮かべると船そのものが風景の一部のようになる。船の底についた傷の一つ一つ、木目の一つ、水に触れてきた時間の一つ、そこにこれまでのこの船と過ごしてきた、その時間が刻まれているような気がします。カヌーは新しいだけが価値ではありません。古い船には古い船だけが持っている沈黙のストーリーがあります。人間ももしかしたら同じかもしれませんよね。年を重ねたものにはにじみ出るような味わいがある。新品の輝きとは違う深い艶のようなものがある。だから私はこの船を湖に浮かべるときはいつも少しだけ背筋が伸びます。私がなぜカヌー好きになったのか、もちろん
私は船全般がもともと大好きで、普段以前はクルーザーやヨットなどもね海で、自分で操船して外洋に出たりしておりました。しかしカヌーは自分の肉体だけで前に進む、それも水面から数十センチの世界、そこにカヌーでしか味わえない魅力があります。このねカヌーに座ると目線がとっても低くなるんですよ。陸の上から見る湖とも大きな船から見下ろす水面とも全く違う世界が見えてきます。水面を滑るように動く小さな虫、湖底を横切る魚の影、岸辺の木々が水に映って揺れている姿、雲が湖に沈んで空と水の境目が全く分からなくなる瞬間、こちらが自然を眺めているというより、自然の中にこちらが静かに入れてもらっているような感覚になります。特に私が好きなのは早朝です。まだ世界が完全に目を覚ましていない時間、空気が冷たく音が少なく、湖面に白い朝もやが立ち込めている、そういった時間、その朝もやの中へカヌーを静かに滑り込ませていく。前も後ろも右も左も白い霧に包まれていきます。岸は見えなくなって遠くの山も消える。自分の船だけが夢と現実の境目を漂っているような、そんな気持ちになります。聞こえてくるのはパドルの水に入る小さな音だけ。トポッスー、そしてまた静けさ。あの時間は本当に不思議です。日々の忙しさや心の奥に溜まっていた檻のようなものが音もなく水に溶けていくような気がします。カウンセリングという仕事をしている私にとっても、湖上の静けさはとても大切な時間です。人は言葉で癒されることもあります。でも言葉が届く前にまず静けさが必要なこともあります。水の上にいるとそれをいつも思い出します。そしてひとしきり漕いだ後、私は湖の上でカヌーを止めます。そこで小さなバーナーを出してお湯を沸かす。コーヒーを入れるんです。これが私にとっては本当に贅沢な時間です。高級なカフェで飲むコーヒーももちろん美味しいです。でも湖の上で少し揺れる船に身を任せながら自分でお湯を沸かして飲む一杯にはなかなかかないません。湯気が朝の冷たい空気にほどけていく。コーヒーの香りが湖の匂いと混ざっていく。カップを両手で包むとその温かさが指先から胸の奥へゆっくり届いていく。その瞬間に思うんです。ああ、幸せというのは案外こういうものなのかもしれないな。たくさん持つことでもなく、急いでどこか行くことでもなく、ただ好きな船に乗って静かな水の上で温かいものを飲む。それだけで人の心は随分満たされる。ということで、私にとってのカヌーについてそういうお話を今回はさせていただきました。普段の動画では私は後ろ姿で語っていることが多いので、
今日は少しだけその後ろ姿の向こう側にあるものをお話ししてみました。私がどんな船に乗り、どんな水面を見て、どんな静けさの中で言葉を探しているのか、その空気が少しでも伝わったら嬉しいです。メリマックのテネシーン、そしてシングルパドル、この愛すべきシンプルな相棒たちと一緒に、私はこれからも日本の美しい水面を旅していきたいと思っております。そしてその旅の中で見つけた静けさや心の休息のヒントを、これからも動画を通してお届けすることができたら幸いです。特別編で公開しているカヌーの水上散歩動画を見るときは、ぜひ水上数十センチの旅を皆さんも一緒に楽しんでいただけたら嬉しいです。それでは今回のカナディアンカヌーアフタートークはこの辺りで、また次回の動画でお会いいたしましょう。どうぞ心地いい時間をお過ごしください。ベルベット・ノワールでした。